あ、今ちょっと釣り方変えて、今青磯目天秤でぶっ込んだんです。ここら辺前って砂地でしたっけ？砂地。あ、じゃあカレイとか釣れますよ。ここはね、彼は今いないんだけどな。あ、お父さんいるあたり。ここもいいです。あ、じゃあちょっとずれた方がいい。あ、40。あ、本当に。ありがとうございます。じゃあちょっとずれようかなぜかね、な。はい。ここはいいです。なぜか。この辺。ありがとうございます。じゃあちょっと入れ直そう。じゃあまっすぐ投げればいいですね。そんなね、卵の人はそんなに影響しなかった。2、30メーターって感じですかね。まあちょい投げで遠めのちょい投げで。遠めのちょい投げ。あんま見ないですよね。これでも今年はね、今年比較的すれてる。ね、色だけだったら傘ごと。本当に取らせてくれないんだ。大きいと40ぐらいとか50ぐらいとかね。すごいな。上がりました。黒鯛。いいですね。どこら辺ですか、場所？向こう側。ヘチ。ああ、そっか、やっぱいるんだな。もう餌の重さだけですか？あとガンダマ。ガンダマ。わかります。はい。やっぱあんまり早く落ちすぎない方が。今そこ狙いなんで割と早く落ちるじゃん。結構下の方にいるんですか？それ寒いからとか昼だからとか。まあ時間帯的にそうですね。日中は結構そこにいるってことなんですね。へえ。朝の1時間ぐらいですかね、上にいるのは。この間6時前に来た時はもう1メーターぐらいですね。めっちゃ浅いですね。その次の週も止まれてたんですけど、やっぱり上にいましたね。1時間だけね。そっか、やっぱ早朝だけなんですね、浮いてんのは。ここ夕方の試合ってないんですよ。人がどんどん入ってきて、プレッシャーで逃げちゃう。だから大体自分低いで帰っちゃう。
今日はなんか新鮮そうだね。そうですね、今日は全然プレッシャーないからいいです。えそっか、もう一回エビでやってみようかな。なんかカレイ狙ってるんですけど、もう全然餌取りばっかで、もう秒でやられちゃいますね。フグですかね。多分フグですね。はい。いや、もう餌がもうなくなりそうです。顔を縛ってる。ね。海とかいいから。あ、そうですよね、たまに。はい。サバですね。サバ。細かい。マジだった。ちょっと回ってきたんですかね、サバ。おっと、なんだ。マジ？これどう見てもさ、あ、落とすな、マジだ。いい味だ、今25出ちゃった。いや、余ったってるな。うわー、外れちゃった。今もう24秒4ありわればっかり。今もう25あった。見たね、見たもんね。見ました。バレました、僕。何いたんだろう。こっちもかい。はい。なんだろう。どっちやるか。